はい、OK です。さあ、もう一種目で終わっていきます。週が前でございます。もうこれで週の訓練は終わりでございます。もうたくさんやり方はあるんですけれども、はい、もうお時間とか、すごい来ております。さあ、大体肩幅ぐらい、ちょっと負荷をですね、ちょっと軽くしたい方は、広めに持ってあげてください。今から何をするのかと言いますと、引っ張って落とします。肩だったり胸の筋肉と背中の筋肉ですね、鍛えていきます。ちょっと軽い方は二重にしてください。軽い方は二重にしてくださいね。これ一本じゃ何もならないわよだからもう2本にしてあげてください。無理はしないようにしてくださいね。